れ天井にビスもんそうそうそう、ボードに効かしてるだけ。ああ、でもそれ取ったらボード穴開いちゃうんじゃないですか。穴分かれへんわ。ほんまですか。この辺かな。これはどんなビス？これは経典ビスの32かな。32。長さが。ああ、この天井が2枚張りやから。上のボードまだつかさんと折ってくるから。4分テープ貼るところにそれ。あ、そうなんですか。これ貼ってなかったら破れてな。ああ、なるほどね。コロナっていう名前は正式名なんですか。今聞こえ悪いけどな。いや、ちょっと前あれですよ、コロナ言うたら動画削除されてたらしいです。これの問題というか、この穴がどれぐらいのものかっていうあれが気になる。綺麗ですよね、確かにこれ。これなんでこんなとこ通してるんですかね、エアコンの。こんなとこから通したらあかんやんこれ。あっちゃっちゃ。これどうしてどういうこと？どこの電気？天井から取ったんやけどな。手あれせな。結構ぴったり埋まりますね。これは綺麗よ。こんにちは。こんな感じな。ちょっと明るすぎるかな。あ、いやいや。ああ、確かに。あれ、分かるやろ。お前目立たないですね。え、全然あれか。ああこれよう見たらな。はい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 。これやないって分かるへえ。これは確かに目立たないですね。目立ったらボンドコークで。ボンドコークで。でもこれやったらすごいですね、このやろ防塵性が。気使うとこはこうやって。なるほど。で場合によってはこれ全部くるんで、はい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 、この中で仕事して。ああ。